はい、皆さん、こんにちは。ポムポムバイカーでございます。いよいよですね、ちょっとベアリングの方がね、全部揃いましたんで、今からね、ちょっと打ち込んでいこうかなというふうに思ってるんですけども、これが一応純正のね、ここのベアリングのね、サイズを間違えてしまったんで、今回ね、これでバッチリかというふうに思います。なんかこれあれね、ベアリングやけどこれ、なんかカバーがした。こっちはカバーがしてないんだな。どっちが表なんやろ。まあとりあえず2つ分用意してますんで、これで今からね打ち込んでいくんですけど、先にねここをね、温めると、温めるのに、ヒートガンですね、ヒートガンを用意しましてね、で温めていきましょうと。よいしょ。ではね、どんどん温めていきます。結構ね、チンチンに温めるとね、カツンとは入んないですよね、これ。結構温めるとダメなんですよ。それはちょっと面倒ですけども、しゃあないですね。株のエンジンはちっちゃいんでね、部屋の中でね、こうなんていうんですか、そのできるっていうのはほんまありがたいですね。部屋の中でできちゃうというね。こんなもんでいきましょうか。多分これこっち側が裏なんのかな、表なんのかな。こっち側が表な裏なんのかな。多分こうやと思うんですけどね、感じ的には。なんか押したらもう入る感じがしますけど、多分押しただけでは無理なんで、これで今から叩いていきますと。スッと入りましたね。おそらくこれでいけるんではないでしょうか。もうちょっと入らなあかんのかな、これ。空に入ってないな。いけんのかな、これで。多分これでバッチリ入ったと思うんですけど、どうでしょうか。まだ浮いてんのかな。入りましたね、ポンポーンと。はい、OK ですね。バッチリ入りました。ということでね、なんかこれシールドベアリングがなんか入ってしまったんですけど、シールドベアリングやったらあかんのちゃうかなってね。ええか。わからへんもんな。でね、とりあえずね、ベアリング投入しましたんで、一応、ここだけベルハンマーをね、投入していきたいなというふうに思ってるんですけどもね。ベルハンマーね、いるでしょう。ベルハンマー絶対でしょう、こ
はね、こちらにもベルハンマーを導入していくってことなんですけど、よし。ということで、これでとりあえず2つベアリング投入 OK と。でね、なんでこれシールドしてんのかよく分からへんねんけどね。いらんねんけどな、このシールドは。多分。表に出るところじゃないんでね。シールを打ち込まないといけないってことなんで、先にね、打ち込んでいきたいなと。これは多分手ではまると思うんですけど、あれどこ行った？あ、これか。これですね。これとこれ。一応ね、これ手ではまっちゃうんで、あ、手ではまるんかな、これ。手ではまっちゃうということなんでね。このオイルシールがね、大体ね、ダメなんですよ。どの割れも。大体ダメなんですよ。ちょっとちっちゃいんだけど。ちょっとあるな。こんな感じですね。OK。オイルシールを打ち込んで、この組んだですね、ギアをですね、このように入れていきますと。でこのオイルシールをね、極力傷つけないようにね、入れないといけないんですよ。どうやったっけ？こういう感じ。あ、こうか。こうですね。こういう形で、オイルシールをね、これ傷つけたら終わりなんですよ。あれ？こうでしょう。こうやけど、こっちをこうしといて、こうや。この状態やから。この状態で入れなあかんね。そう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 。この状態。そうそうそう。こういう状態で入れるんですよ。あ、いたいた。これでいいね。ギアはこれでいいでしょう。これでいいね、これで。それからですね、クランクを乗せる。
逆の方ですね。こうですね。こうです。はい。はい。こうですね。はい。クランク。入りました。で、これで、クランクを乗せました。で、このガスケットを入れますと、ガスケットを入れていきます。こうですか。こうか。こうですね。はい。ガスケットをセットして、で、ピンを時に注意しながらクランクケースを入れると。あれ、なんかこれ合ってないな、形が。形合ってんのかな、これ。形が合ってないような気がするねんな。これあれやな、オイルポンプを先にどかさなあかん、これ。これ9やろ。これだ9やもんな。閉まっちゃってるよ。閉まっちゃってるよ。で、これで、こうして、で、あ、ここにもニュートラルか。マニュートラル。これで、一足。あれ一足。
然分かってないな、俺。